はい、今回はたった1分で眉毛の高さを揃える方法についてお伝えしていきます。眉毛の高さってメイクしてる時に左右の眉毛の高さが違うって感じることはありませんか？でこれってよくある癖で、こう眉間にこうシワ寄せたりとかしてる方って非常に多いんですよ。眉間にこうシワ寄せる時って左右均等にグッと寄ってるような気がするんですけど、実は左側だけ強く寄っちゃったりとか癖があると眉毛のこの左右差が出てきてしまいます。今回はその左右差を取るために、その寄せる筋肉を緩めてあげて眉毛の高さをグッと左右揃えるようなやり方をお伝えしていきます。ではやっていきましょう。はい、ではやっていきます。僕だと今ちょっと右眉の方が下がってるので、これを左右整えるように上げていきます。やり方は指3本で眉毛をこのようにつまんでください。でこれね、つまみにくい方はティッシュなどをこう挟んでつまんでもらうとやりやすくなります。つまんだ状態で上にグッグッと上げていきます。これを1分間行っていきます。はい、ではやっていきましょう。つまんで上げていきます。でこれしっかり、つまんで上げてください。この表面だけつまむと皮膚が伸びちゃうので、奥にある筋肉をつまむようなイメージ、この状態で上に上げていきます。結構ね、僕ね右眉は硬くなりやすいので、まだちょっとあんまり動いてこないですね。だいたい30秒過ぎたぐらいから、今この僕上げてるこの上下の動きがね、だんだん大きくなってきてるんですよ。これ緩んでる証拠なので、この状態で続けていきます。だいぶ緩んできました。上にグッグッと上げてください。はい、いいですよ。お疲れ様でした。はい、どうでしょうか。今でこっち側の眉が上がって左右揃ってますね。はい、でまあお化粧前とかに今のような1分だけでできるので、やってあげると左右の眉揃ってお化粧しやすいと思います。美容に関するリクエストありましたら、ぜひコメントでください。はい、今日もご視聴ありがとうございました。